きますよ。スタートだけね。待ってね。いきます。所沢秋季キャンプ第3クール1日目スタート。シャッフル。クロスオーバー、クロスオーバー。クロスオーバー。クロスオーバーを。これ出した方向に行った。世に浅かさの存在がバレるバレる。スーパーアジリティ。前だったらさっきやったこれで。出し切れよ、出し切れよ。意識して。はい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 。おお。6回連続で、6回連続で、6回連続で6回よ、分かっちゃおう、2回目はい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 、ラストラストはいはい、オッケーはいおい、え、そうはい、3連続やられた。オッケー、オッケー、終わりです。よっしゃー、はいよー、ナイスボー、ナイスオッケー、はい、よっしゃー、ナイスボー、グーボレー、いいボレーしますよ。はい、ご覧さん、野田コーチからやっぱり試合と同じように入れっていうのはいつも言われているので、試合と同じようにランナーを想定して受けることは意識しました。そうですね、やっぱ厳しいこともやらないといけないと思うんですけど、やっぱり、まあ、プロのピッチャーの方なんで、そのダメとかどうとかは大体は分かっているので、どちらかというといいポジティブな言葉をかけた方が、ピッチャーにとっていいかなと思うので意識してやってます。力強く、はい、そうですね、やっぱりまだまだできないことの方が多いので、一つでも成長して来年に迎えられるように頑張ります。ダメです。めっちゃ追ってくるもん、今日。カメラ乗ってくる。僕がテーマはテーマ決めてやろうよ、やっぱり。そういうとこは。物事はやっぱ意味持っていこう。24。あ、もう投げた？投げた。投げ終わった？投げ終わった。聞いた？感想ちゃんと。よし、やろう。いや、大丈夫、大丈夫。はい。テーマ。よし。まあ、両サイドのまっすぐをしっかり投げるのと、まあ、カットボールを今練習中なので、そこをしっかりライン出しを意識して投げました。まあ、いいボールも悪いボールもあったんですけど、まあ、結構ライン出しが結構いいボールが多かったので良かったなと思います。ライン出しってどうですか？視聴者に、視聴者に分かるライン出し、その自分がイメージしてるボールが
あるんで、それをライン出して呼んでます。一回りも二回りもレベルアップしないといけないので、まあ、それを目標に頑張っていきたいと思います。応援よろしくお願いします。一回り一回りって何ですか。まあその、あのあれです。捉えてるやん。いや、いいです、捉えさ頼みますよ、一回りも二回りも大きくなって頑張ります。はい、頑張りましょう。はい、92にしたら足短い。普通です。かわいそうな。こんぐらいないって言ったの。もうちょっと上の方がこんぐらいはある。普通です。どうしたら長いの。品川おじさん長いか。おじさんまずいっしょ。やばいっしょ、それは。頑張ってそれ、頑張ってこれ、やばいっしょ、それは。皆さんこれは頑張ってないっしょ。頑張ってない。お前、一番短いよ。